ちを癒したまえ。他の者に力を。我が敵を討て。血が足りぬ。かの者の傷を癒したまえ。
我が敵を討て。もっと力が欲しい。もうこれ以上は。終わりだ。いよいよいい。いや
しとまえ。かの者に力を。まさかここまで来るとはな。しかしこれより先に進むことは貴様らの死を意味する。それはどうかな。